さあ、いよいよ緊張の10周です。スタートグリッド果たしてマシンを変えてくるのか。おどうやら変えてきたようです。来たね、スバル。うわぁ、スバルで来たか。宮園はいきなりスバル、そして富林はメルセデス・ベンツ、変わりません。同じのエンディがアウディからベンツに変えてきました。ポルシェ、そしてスガワはポルシェそのまま、太田はフォード、フォード、フォードで来ました。そして GSN はここでトヨタです。 FT1、 そしてアルファロメオか、ここは変わらず。そして社員がやっぱスバルか。スバル人気あるよね。乗りますね。人気ありますね。さあ、いよいよ賞金50万円、50万円をかけたルーツジャパンカップファイナル2019決勝戦のスタートです。緊張するな。さあ来た、スタート3秒前、今スタートしました。宮園のスタート、宮園長丁場です。伸びは AMG だな。ルーツジャパンカップファイナル2019、今スタート、スタートでした。宮園を抜いていきました。富林が先頭の序盤の争いです。インフィールド運動性能はスバルでしょう。軽いもんね。やっぱ GT3 車両の伸びで本当に1コーナーで抜いちゃいましたね。そう、ただここからやはりテクニカルセクションの方に入っていって、DR 先頭、まあ、だからみんな何周でピットインするかだよね。そうですね、そこですね。そこまでにアドバンテージを作ることができると随分楽になりますが、来た、そうだね。さあ序盤からまずは富林をリードする展開。宮園が後ろからくっついてくる。宮園選手ついてるけど AMG はタイヤに優しいですよね。さあどうなるかな。でも車種がこう違うとまた楽しいですね、見ててね。このレベルになるとうまい。そうですね。なるほど。本当にスーパー GT を縦長の展開のロマス。ポルシェは来ましたね。来ましたね。わあ、これあれなんですよ。やっぱ。お、おお。ここで宮園が。スライド。スライド。スライド。あ、これから見せます。ここで菅原トップに立ちました。菅原達也現在トップ。マジですか。コーギー、富林、宮園、順位が入れ替わっています。宮園現在3番手、菅原が現在トップに3番手から浮上です。スリップ入った2番手、コーギーがまた内側から仕掛けていく。序盤から激しい伸びは AMG だね。やはりストレートの伸びはあります。伸びるんだよね、コーギー。本当にあのサムライ X カップとこの、ね、ルーツのジャパンも入り乱れてますね、うん、なんかやっぱりさっきと全く違うものを見てる感じが面白いですね、うん、はい、いや、うまいよ。まあいいですね、うん、まずもうミスというミスが全くないですもんね。だから車の動きがさ、はい、スーパー GT だよね。ですね。やっぱこのレベルだとぶつける人もいなければ大きくね、うん、挙動がおかしくなっちゃうという人もいないですね。いやえぐいち、この様子を見てたらスバリストは嬉しいですよ。どうぞ。ああ、よかった。まあ、立体交差を抜けます。エアピンに向かっている2周目に入っています。富林選手も狙ってるもんな。富林選手が山のオスカールから、でもクロスラインか、なんとか抜きにかかりましたが抑えました。アルファロメオが結構来てるぞ。あ、ほら、これタイヤ切るな。ここで本田選手も来てる。菅原と2番手コーギー、3番手宮園。コーギータイヤ減るぞ。いや、まだまだですね。かなり早めに入るって考えてるんですかね。おお、どうでしょう。ここで順位が入れ替わっています。スバル来る。コーギー先頭、
再び宮園が追う展開、菅原3番手、先ほどの順位がまた戻っています。菅原選手と3番手4番手争い、菅原富林が激しい後ろでデッドヒートを繰り広げているところ。おスリップ入れるか。さあ3周目に入ります。まだまだ序盤です。さあここで宮園が仕掛けて、うわーすごいな、スバル。スバルがトップに立ちました。宮園が勝っています。インフィールド速いよスバル。いや速いですね、うん、軽いからね、はい、こんなに速いと思わなかった、すごい。順位を上げて帰ってきました宮園。そしてコーギー、菅原、富林、ホンダ、太田、GSN、シャインズという順です。メルセデスとポルシェがやり合うんだよね。タイヤ減るんだよね。そうするとちょっとスバルは楽になるですよね。スバル楽になるね。でもこの全日本レベルですと土屋さん、まさに実車レースと同じような序盤の展開ですよね。見合ってて本当のレースみたいですもんね、うん、こうわちゃわちゃしないですもんね。いやみんなうまい。いやもう本当にこのルーツのファイナルぐらいこういうドライバーになってくると、はい、もう本物のレースを見てるぐらいうまい。あじゃあ本当誰かがもしちょっとしたミス、そういうワンミスの順位が変わったりとかするんですよね、うん、あそうですよね。ただやっぱり前半はみんなやり合わないよね。そうですね、やり合わないですよ ね、 ね残り2周からみんな仕掛けるから、だからあとは周りの動き見てるよね。何周目でピットインするのか。はい、前でコーギーが再びトップ、そしてそれを菅原が追っていきます。まさに宮園の現在4番手に落ちました。富林3番手です。再びコースの終盤で上位入れなかったかな。さあシケインで、さあ3周目が終わるところ、先頭は AMG コーギー、ポルシェが追う菅原。スリップ入った富林3番手、サスケインから外側からどちらが抜きていくか、ここで入れ替わっています。ここでトップコーギー2番手、3、4番手がサイドバイサイドです。宮園がまた3番手浮上です。あスバル頑張ってるね。1つ順位を上げました。前半から中盤に入った4周目、いやなんかもう落ち着いてるって、もうね相撲の見合って見合ってをずっとやられてるみたい。見合ってはっきり残ったら勝負してないですね。もうまだ全然はっきり残ったしてないから、みんないやすごい集中力だな。すごいです。いやうまいわ。いやすごいわ。もう皆さんもラインは同じですもんね。同じですね。やっぱこう無駄なバトルをしないよね。そうですね。そう。だからやっぱこうタイヤもね、燃料も使いたくないわけ。はい。まあ各マシンそういうまあ走りをしてるんで、まだ全然タイヤないそうですよね、土屋さんね。うん。いやこれはもう4位まで。誰が優勝してもおかしくない。いやあとはそろそろピットインのタイミングがいいですね。アルファロメオが全く動かないから、選手タイヤも燃料も減ってないんだよね。一番手前の選手ですよね、こちら赤のステージから。もう争いに1回も入ってこないのよ。そうですね、はい、だこの動きがちょっとね不気味だよね、アルファロメオ。下手だったのか。あ、スバル入るってことか。入る。ハザードだから入る。あ、ここで入りました。続々と入っていく。さあ、結構早めに入りました。4周、5周目。5周目に入るところで入っていった。さあ、これがどうなるか。BSN ホンダはさあ、ここで一気になんとか。ここプッシュですね、この機体はね。そう、ここでプッシュしたいところ。みんなが入ってるうちにプッシュ。あまり争わなかった分どうですか、そういう意味では。いやだからアルファロメオもそうだし、GR スープラも争ってないから、燃費もタイヤも減ってないんだよね。あだからここで2周ぐらいプッシュしてピットインしてニュー入れれば全開でいけるでしょ。そうですか。そう
そう残量が軽いところであと残り4周とかになった方がいいですもんね。そうですね。ってことは本当鬼プッシュですねここね。いやーですよそれ本当に。ここの1周2周は鬼プッシュだよ。ここでマージン作っとかないとね。ですよね。ちょっと、うん、これ前の2台が早いに入る必要はないですもう一周、まあ、タイヤが垂れてなくて、ええ、タイムが落ちてないんだったらもう一周引っ張ってもいいよね。ちょっとこれあれですね本田選手蓋されちゃった感じになってますかね、うん、そしたらそうそうそうねタイムちょっとどんどん後ろが詰めてきちゃってそうですね。作戦が外れる可能性あるな、ね、これホンダスリップ入って抜くね130まで。あここであっと押したかちょっと押しちゃったね。あんまりなかった。あもう一回押したかホンダがアルファロメオ。いやもう迫ってきた迫ってきた。もうだいぶ本間に本間さん真後ろですね。さあ5周目もレースはい、終盤に入ってさあここでアルファが入りました。ほらアルファロメオダイヤモンドバスこれでアルファロメオがどこまでプッシュできるか。いやこれ早いと思うよ、うん、アルファロメオ早いと思う。後ろのコーギー選手もう来ましたね。来ましたね。だからちょっと苦しい状況になりましたね、うん、これで辛いな。ここまで来られちゃうと厳しいですね。だからここで入るとすごいもうパッシングビガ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 してますよもう。これはもうですから早めに入った方が良かったね。ドライバーとのもう差がなくなってしまいました。いや土屋さんだからアルファロメオとしてはあそこ蓋されてたのちょっと痛かったっす ね, ねそうだ ね, ねスープラに蓋されてたのも蓋がついている、ね、青旗が振られるなこれな。あそこが勝負の妙ですよね。辛いね。1台だけだったらどんどん突っ込めたんですけど、そうですよね、1,2 コーナーでちょっとかわされちゃったんだね。そういけなかったから、まあ、ここ後ろがスバル、ヤマトが2番手内側からあっさりとコーギーを抜いていきまして2番手浮上です。まだまだ中盤6周目おお。行っちゃうんだ。ここで勝負に行く内側から今度再び抜き返します。ここで行くボディー2番手。今も逆に言うと本田選手のアルファロメオをうまく使ってそうですね TT500 の300みたいな、ね、さあここで一気にスリップに入ってさあここで内側からサイドバイサイドあっさり抜き去ります。アルファロメオ宮園も抜く本田3番手に下がります。タイヤが内側も上がってきたもうタイヤが苦しいか。これで従来通りの順位になっていきますですね。コーギー、宮園、菅原、富林、本田5番手に落ちました。ここで今本田がピットに入っています。いや残りあいよいよ終盤7周目そろそろ仕掛けどころが満載になってくる終盤。まずはスバル宮園が先頭コーギーが2番手3番手菅原です。バル、AMG、ポルシェ、AMG という縦一列の展開。AMG がもうちょっと行きたくてしょうがないですね、うん、コーギー選手が。さあどうする。いやもう後ろからもう行きたい気持ちが。いやすごいですね。残り3周だからねまだ我慢ですか。我慢我慢と先を行く宮園のプレッシャーもだんだんと大きくなってきます。どこで抜こうか抜きどころがあるだけにプレッシャーをかけやすい後ろの車たちです。まあ、宮園からすれば、イラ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 させて、タイヤを痛めつけさせてやるのはあるかも、はい、なるほど。前を行くやつのある意味利点ですね。そうだからもうスバルの宮園は、はい、後ろのコーギーにねもうイラつかせることだよね。イラつかせてイラつかせてもうなんか抜きたい抜きたいっていうそのタイヤをいじめて最後逃げ切るっていう。逆
逆にコーキー選手は宮園選手に対してプッシュしてブレーキングで突っ込ませてブレーキングで突っ込ませてとか考えてるでしょうね。ここも面白い。ここで富林トップ、富林トップ、マジか。ここで富林が一気に3番手からトップ浮上。しかしもう1回宮園が仕掛ける。4台5台6台おっとし、おぶつかり合いからさ順位変動。菅原トップに立ちました。4番手から菅原トップ。菅原これペナルティ食らうでしょう。あ、今のはちょっと押しすぎだよ。やっぱしかし抜き返します。鈴鹿はあの試験やはりストレート勝負で強い。やっぱりまだ残り入っています。3周で競輪でいうとジャンが鳴ったぐらい来ましたね。スバル宮園は4番手に落ちました。コーギー、菅原、富林、宮園、シャインズ、太田、GSA の本田という順です。今のはペナルティ食らいそうだな。でもまだ来てないですね。さあそろそろ仕掛けどころが満載の終盤8周目。でも一番ここからが面白くなるわけですね。そうですね。よし見よう。もうコーギー、先ほどのサムライクスの方のね、トヨペットカップの方は2位でしたからね。そうですよね。入れ替わるぞ。菅原選手の真後ろに、まだわかんないですねこれ。富林選手、さあ来たぞ来たぞ。菅原が来ました。ビタビタついてる。立ち上がりポルシェがいいか。これやられるな。やれちゃいますね。さあここで、あでもストレートどっちも速い。 130R に向けて、ここで仕掛けていきます。セオリーのアウト抜き、後ろに落ちてる。川田、さらには富林2番手、コーギー3番手。 130R を抜けている。菅原トップに立っています。そしてここで試験員4台、スパルも入った。菅原先頭。残りはいよいよコーナー立ち上がるとあと2周。逃げ切れるか。さあ菅原がリード。それを追っていくのが富林、宮園3番手、コーギー4番手、5番手、シャインズ、 GSN、 太田、本田も続く状況です。逃げ切れるか菅原。いや無理だなこれ。まだ捕まっちゃいますかね。いやまだわかんない。ストレートやられるぞ。そうですね。ルーツジャパンカップファイナル2019も残りはあと2周だ。これスプーンの2つ目をどんだけうまく立ち上がっていくかで、そう 130R のスピードがうまく取って、そうですね、まあ、逆バンクこの距離はやられるな。 130R 手前でバックストレートの、ね、ところで危なくてもいいです。スプーンカーブ勝負か。スプーンだね。はい、スプーンの2個目でどれだけの距離があるか。そうですよね。そこですね。そこに真後ろに疲れてると、もう天気です。コンマ4切ってきた。コンマ4くらい。おお、立ち上がり立ち上がり立ち上がり。大きいよ。なんとかなんとか死守。宮園3番手。素晴らしい。すげえ。当てないですもんね。面白い面白い。すごい。さあここだ。あ、0コンマ2、0コンマ2。これはついちゃったか。さあスプーンカーブ立ち上がってくると、またあ入った。最終回に入る。ここでまだ分からない。4つの燃え戦ですね。これいける。ここでコーギーまで。コーギーはいける。コーギーまで。映像はコーギーです。誰が仕掛ける、誰が仕掛ける。一気に迫ってきたぞ。さあどこで仕掛けるか。真ん中ライン。ここでコーギーがいった。一気に行く。ここで3番手浮上。コーギー宮園の4番手。コーギーすごい。菅原守りきっている。 AMG の2台。あーここで菅原を追っていきます。まだリード。最後か。さあ最終周回に入ります。守れるかポルシェ菅原。いやポルシェファイナルラップ、ポルシェ先頭。今耐えましたね。コンマさん、コンマさん、2位がやり合っちゃうともうあれですよね。菅原選手逃げちゃいますね。残りあと1周。これは土屋さん、これどうですか。逃げれますか。逃げられない。逃げられない。なるほど。この距離だとまだスリップに入れるからね。これは
もうワンミスで入れ替わるよ。うわー、しびれる。2位から選手が取るのが焦らないことですよね。タイヤがどうかね、タイヤがね。やっぱ勝負130あるのあの後ですね。うん、勝負は130ある、はい、2位3位争いしちゃうともう前逃げちゃいますからね。そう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 。でまずポルシェを追いかけないと。宮園が3番手に上がってきました。4番手コーギーです。さあこの距離で逃げられるか。土屋さんは逃げられないという、うん、この距離は俺は逃げられないと思うな。これバックストレートで絶対入っちゃいますよね。とにかくここからは各車がミスは禁物。ミスをした者が脱落します。ただ富林のタイヤの摩耗がどうかね。そうですね、まだタイヤが生きてるんだバックストレートでやられる。ちょっとね、縮み方が弱いんですよ。ね、縮まりませんね。まあ実車のポルシェの方がね、そうですね、スポーツとしても軽いんで、うん、さあここからだ、この辺だ。さあいよいよ終盤、さあここで勝負。コンマ4、もう終盤に入ってきた。コンマ4、コンマ3、コンマ2、来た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 。富林、ここで仕掛けて先頭に立つ。宮園も仕掛ける、宮園も仕掛ける。素晴らしい勝負はスペインか。富林残りあとわずか。最後でかわせなければ。さあ勝ったな富林。ストップ菅原、守り切った富林。富林守り切りました。うわすごい。最後どうか。おめでとう富林、逃げ切った。終盤勝負に富林が勝ちました。やった富林選手。一般の部から神奈川代表富林、見事終盤を制しまして、いや表彰に移らせていただきたいと思います。宮園選手、どうぞ壇上の方にお越しください。おめでとうございます。賞金10万円が土屋圭一さんから贈られます。おめでとうございます。おめでとう。まず写真撮影ありますので、どうぞカメラの方に向かってください。よろしいでしょうか。はい、続きまして2位の菅原選手には賞金20万円がプレゼンターの土屋圭一さんからプレゼントされます。いや惜しかったですが、おめでとうございます。おめでとうございます。はい、満面の笑みでどうぞカメラの方に向かってお願いいたします。はい、あ、正面です、こちらです。はい、はい、よろしいですか。はい、おめでとうございます。おめでとうございます。さあそしてルーズジャパンカップファイナル2019、見事年間王者に輝きました富林選手です。壇上の一番高いところにお登りください。今一度盛大拍手をお願いいたします。おめでとうございます。さあ土屋圭一さんから賞金50万円、その目録と東洋タイヤ様からタイヤのセットが贈呈されます。すごタイヤもちょっと重たいですが、トロフィーもプレゼントされますので、ちょっと持てませんね、タイヤの方は。タイヤもですよ、タイヤもね、タイヤも。はい、おめでとうございます。いやもうすごく疲れましたね。はい、もうやっぱり土屋さんがいつも言ってます、最後の2周に行くまでもキープをし続けなきゃいけないじゃないですか。あそこはあそこでやっぱきついじゃないですか。本当後ろもみんな仕掛けてくるので、本当抑えるのにすごく気を使って、いたんですけど、最後のオーレション抜かされてしまって、なかなか思い通りにいかなくて、そこは残念ですかね。やっぱでもこの表彰台に立つと嬉しさもありながら悔しさもあったりするじゃないですか。どうですか。そうですね、僕としてはその無事に何事もなくレースが終われたので、それで3位という結果もついてきて、すごく嬉しく思ってます。いや素晴らしいコメントです。大きな拍手を送りください。そして2位の菅原選手でございます。僕は11月30日もちょっと見させていただく中で、この表彰台、まず率直な気持ち、悔しいのか嬉しいのか。いやでも賞金もらえる ところが表彰台なんで、そこに乗れれば上の方がいいですけど、ないでもいいかなと思ったんで、かなり嬉しいです。レース展開、あの場面はやっぱり今でもプッとすぐ出てくるでしょ。どうでしたか、あの瞬間は。いやもう最後の週、先週のアンビシャスカップの時はあの展開で逃げ切れたんですけど、いや今日はちょっと富林選手が速くてちぎれなかったんで、あもうこれはダメだなっていう感じで、あーって感じで飲まれてしまいました。でも僕の中ではもう菅原といったらポルシェ、俺のポルシェって感じがするんですけど、やっぱりこの表彰台だからこそ俺のポルシェですよね。そうですね、やっぱ俺のポルシェですね。素晴らしい、俺のポルシェです。まさに大きな拍手を送ってください。
さあそして改めてこの表彰台てっぺんからの景色、見えてると思います。改めてどんな景色ですか、このてっぺんの景色は。最高なんですけど、やっぱ照明がちょっと強いんであんまりよく見えないっていうのがもうなんかね、すごいジョークまで言えるぐらいの余裕を感じるんですが、でもやっぱり2人の走りもあったからこそこの走りもできたんじゃないかなっていう気もするんですが、ライバルに対しても声をかけてあげてください。どうでしたか。まあ、やっぱり普段宮園と菅原は、まあ、日本代表で世界でも活躍している2人ですし、で、まあ、オンラインでも時々一緒に走らせてもらうんですけど、まあ、本当2人のレベルの高さ、そしてフェアなレースをしていただけたおかげで、こうして自分もフェアなレースで優勝することができたので、本当に、まあ、この2人が表彰台にいる中で、まあ、トップに立てたっていうのは自分はすごい嬉しいですね。今度は追われる立場になると、まさに目指してきます。目指してくる人もいるし、さらに自分はそこに居続けなきゃいけない。目指してくる人にこう何か夢や希望を与える一言もしあったら、ちょっと一言ください。まあ、自分がすごいナンバーワンっていう感じは正直ないですけど、まあ、でも追われる立場としてそう簡単には負けられないので、まあ、勝ってこいっていう感じで、はい、挑戦待ってます。はい、素晴らしいです。皆さんぜひかかってきてください。大きな拍手を送ってください。改めて3選手本当におめでとうございました。今一度盛大な拍手をお願いいたします。